今日はですね、シンセサイザーで、効果音を作るっていうのをやってみようかな。先生、スライムの効果音が欲しいです。はい。できました。ありがとうございます。聞かせてください。どうでしょう。先生、最高です。じゃあ僕のフォルダに送っといてください。こんな感じでシンセサイザーを使った効果音を作る授業をやっております。皆さんも一緒に楽しみましょう。